さて前山さん、今日はアメリカを拠点に農業を変えようと奮闘する開拓者でしたね。そうですね、私は農業が日本の成長産業の切り札だってずっと言ってたんですよ。でだからどういうお話を今日彼がするかなと思ってたんですが、なるほど、あのビジネスだけじゃない熱い情熱がちょっと私の心を少しだけ溶かしてくれたかなと思います。経済小説ハゲタカをはじめ、さまざまな人間ドラマを描く小説家真山仁が未来を切り開く開拓者に迫る。通路の両脇にびっしりと並ぶ真っ赤なイチゴ、これが農業を変革する種になるかもしれない。日本の農業はもう斜陽産業とどうしても捉われがちですけれども、やっぱりもうこれはポテンシャルの塊だと思ってますし、甘くて美味しい日本のイチゴを武器に世界に挑む開拓者。世界中で全く同じものを作れるようになるんで、自動車産業と匹敵するような会社がこれから出てくる可能性が非常に高いので、その舞台となるのが巨大な植物工場。起業からわずか数年で200億円も資金調達した。成功の鍵を握るのはこの生き物。今週は小説家真山仁がアメリカから農業を変えようとする変革者に問う。未知なる世界に挑む不屈の開拓者に迫る。ブレイクスルー。真山が訪れたのは東京で開かれたあるイベント。さあ東京ビッグサイトに来ましたけれども、はい、今回は世界中から注目を集めるスタートアップが集合した寿司テック東京というイベントなんですけれども、ね、寿司テックだからお寿司屋があるのかというそういうわけじゃないんですよね。430を超えるスタートアップが参加。日本だけでなくフランスにスイス、海外からも多くの企業が出展している。真山の目的は今回の開拓者の話を聞くため。それがこの男。今世界が注目するおいしいファーム CEO の古賀博樹さん37歳。いちごの植物工場のスタートアップを立ち上げてですね、今、まあ6年7年ぐらい経つタイミングに、なります。慶応大学を卒業後コンサルティング会社に入社。その後の留学先で農業と出会い、2016年アメリカでおいしいファームを起業。ハイテクを駆使した農業が話題となり、いちご界のテスラとも呼ばれている。今年4月には世界のさまざまな分野の著名人が講演することで知られる TED に招待されるなど、今注目の人物だ。トークイベントは立ち見が出るほどの盛況ぶり。普段アメリカにいる古賀が出るとあって多くの人が集まってきた。これっていう具体的なものではないんですけれども、やっぱコンセプトとしてはこれ、僕らが今なんとかここまで生き残られている理由っていうのは、日本にしかない技術をうまく使って、だけどで通常だったらそれを日本のマーケットでやろうって思っちゃうんです。そうじゃなくて、それがまあもっとより競争環境がいい海外でやろうっていう。古賀の話に耳を傾けた真山は、戦略的なっていうのと、まあ彼には失礼かもしれないけど、彼はまあ農業家ではない。ただ一番重要なのはやっぱり日本で強いもので海外にないものを探すからうまくいったという、その視点を彼は革新的に持ってるというところは、これから日本にもっと増えてほしい、まあ、開拓者なので、そこはまあ十分今の話で、まあ、確認できたかなと思います。そもそもなぜ農業なのか、小説家真山仁が
農業の世界で革命を起こそうと奮闘する開拓者に迫る。最初にありきが農業ビジネスっていうのはなんかひらめいたんですか？そもそも私は小さい頃に少し海外に住んでた経験があって、で、まあ、我々の世代ってずっと生まれた時からもう日本は昔は良かった、もうダメだみたいな話をずっと聞かされて育ってる。で、一方で海外に行くと結構日本って未だに人気があって、コンテンツもそうですし食もそうですし、すごいユニークなものがいっぱいあるっていうことを気づかされて、でも日本帰ってくるともうダメだみたいな、もうここのすごいもどかしさをこうずっと感じながら生きてきた世代なんですね。なのでいつか将来はなんか日本のいいものをこう世界にこう証明するようなことをしたいなってい こう漠然としたそういう願いだけをずっと持ったままこう育ってきたんですよ。テーブルの上にあるのがアメリカで栽培した日本のイチゴ。早速真山が試食。いただきます。どうぞ。大きい粒。なるほど。いや、これはそりゃアメリカ人喜びますね。うん、どうぞ言ってください。なんかもうあの甘い香りがすごいしますよね。香りがすごいんですよね。そうなんですよ。まあ、非常に香りが特徴的なイチゴになりますね。ニューヨークにいた時にはあの味が薄くてなんか甘さが足りなくて全然手伸びなかったんですよね。やっぱりこれはあの日本のイチゴの甘さ、糖度はですね、まあ、本当に、まあ、こう平均的に見ると、まあ、我々の方が本当に2倍ぐらい近い糖度が入っておりますので、これ日本でもかなり高糖度と呼ばれる、まあ、ジャンルのイチゴになります。植物工場はマンハッタンの中心から車で30分ほどの郊外にある。バドワイザーのビール工場だったところを射抜いて植物工場にした。カメラが工場の中に入るのは日本のメディアでは初めて。入り口にはエアウォッシュ、精密機械の工場のようだ。日本の気候と似たような気候をこのアメリカでですね、今完全に再現しております。工場の中は何段にも積み上げられたイチゴの棚が並ぶ。太陽光ではなく LED ライトで作る明るさ、室温や気流、光の波長などさまざまな環境をコンピューターで調整している。通路を走るのはロボット。画像を撮りイチゴの育成状況を記録。さらに24時間工場に関するあらゆるデータを集め効率化を図っている。生産能力は一般的なビニールハウスでの栽培に比べ30倍以上だ。普通のイチゴっていうのはですね、まあ、大体日本だと12月から3月、まあ、4月ぐらいまでがシーズンなので、まあ、数ヶ月生産したらもう終わってしまうんですよね。それがですね、我々の場合365日通年でずっと同じ苗をから生産をし続けるっていう技術を開発したので、実はですねこの苗もう2年以上生産し続けてる苗になるんですね。膨大な量のデータを短期間で蓄積し品種改良にも生かしている。これも植物工場だからこそ。自由に環境ができるって確かに武器ではありますけど、問題はこの種が何のどんな環境を足してあげればどうなるかっていうのは、逆に言うとこれプロでもわからないわけですよね。普通の農業だとイチゴって年に1回しか作れないんですよね。でもハッシュするシーズン逃したらもう作れないんですよ。で1年やってデータ集めて、よしここがちょっと良くなかったから来年はここを直そうってまた1年やるんですよ。これ我々の場合研究開発棟があってですね、そこにまあもう 2,30 部屋もう気象コントロールできる部屋があるんですね。季節性が全くないので、最初のまず1ヶ月例えば10パターンにこう分けて研究を始めるじゃないですか。でこれが一番良かったねってなったら、もう次の月にはこれをベースにしてまたさらにこれを10パターンに分けて次の部屋で始められるんですよ。なので後追い実験がものすごいスピードでできるんで、もし農場1個しか持ってなかった人に比べて、あの我々大体500年分ぐらいの実験を1年で加速してこう行えるんですよね。お話聞いてると農業という姿が変わりそうですね。私たちの考える一次産業的な農業とは全く別の工場として作り出すというものですから。完全にもうこれはグローバルなマニファクチャリングに変わって
いきます。今までそのグローバルに生産している農業生産者っていなかったんですよね。自動車とかエレクトロニクスって当然のようにみんなグローバルにやってるわけなんですけど、農業ってその土地の気候に合ったものをそこで得意な人がやるっていう構造だったのが、これが植物工場になると一番いい技術とコスト構造を持ってる会社が電気とちょっとの水さえあれば世界中で全く同じものを作れるようになるんで、自動車産業と匹敵するような会社がこれから出てくる可能性が非常に高いので、植物工場でやっぱりナンバーワンになる会社っていうのは今後、まあ、そのテスラとかトヨタとかそれぐらいの売上高になる可能性が十分に今秘めている。農業に革命を起こしたい。古賀がたどり着いた鍵を握る技術、それが蜂の精密な管理。